ジオゲッサー1分解説。海当て編。中央線が黄色なのはアメリカ大陸だ。険しい雪山はアラスカ州っぽいぜ。ローカムは主にスイスだ。いいとこ選んだぜ。日本だな。穴の開いた金属の棒は九州電力だ。調子いいぜ。また中央線黄色だ。川を挟んで丘がある感じ、カナダ東部っぽさがあるぜ。雰囲気ゲスで申し訳ないが、NB 州に行くぜ。州当て成功だぜ。ハバロフスクはでかい都市だぜ。白い車はハバロフスクのある沿海地方に多いぜ。上の方に葉が寄った木もこの地域で特徴的だぜ。よし。23件やったぜ。それでは皆さん、良きジオゲッサーライフを。